TBS ボールパワフルプロ野球。はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロ2020サクセス、今回は最後の大学エジプト大学やっていきたいと思います。じゃあなんか秘術をやりますということで、日本の考古学研究の権威、エイジ・フトシ記念大学、資料に囲まれ歴史を深く学べる学校だということで、最初は別にエジプト大学っていう名前じゃないっす。で、大学の野球部に所属してますという感じですね。で、イベントの説明はなしにして、一応音声はありにするけど早送りします。ま、この光でさっきの人たちがタイムスリップしてきましたということで、そこからエジプト大学に名前を変更しますというようなお話なので、この固有キャラの4人は別に野球を知ってるわけじゃないんで、まあ、エジプト大学に関しては野球の練習をして経験点を稼いでいくというわけではないです。なんかエジプト作りみたいな、まあ、結局はね、野球の練習と経験点とかは同じような感じなんですけれども、一応建造っていうものになってます。まあ、これでね、まあ、体を鍛えていくっていうようなイメージじゃないですかね。で、経験点の入り方は、まあ、普通の野球の練習と似てるけど、ちょっくら違ったりする場面もあります。筋力練習的なものがないんだよね。なんか筋力だけすげえ手に入るみたいなのはなくて、まあ、打撃とかその肩とかで、まあ、ちょっと稼いでいくような感じになるかな。で、一応セティのね、評価を上げていきたいんだけど、さすがにちょっとこれはもったいないんで採石しますか。で、ピラミッド作りに関しては、まあ、100% まで、まあ、上げると完成というような感じになります。で、練習するごとに、右に書いてあったパーセンテージずつ上がっていくというところになります。って言ってもね、俺も全然やってないから、すげえ立ち回りとかは分かんないです。一応こんなようなシステムだよっていう、まあ、お話で、ラミーが、固有のマネージャーっていうのかな、彼女キャラになります。マネージャーではないか、ちょっと分かんない。で、スマホをあげる。スマホあげたのこれ、まあ、よく分かんないけど、そんな感じで、石運びでもしますか。ちょっとセティはね、なんだっけ、経験値を稼ぐとどんどんいろんな恩恵を得られるんで、一応イメージだけ見てないから、まあ、せっかくだからラミちゃん彼女にしていきますか。あんまりいっぱいデートしててもね、体力回復量が少ないんで、まあ、練習を見つつクリスマスには間に合わなくていいかなっていう感じです。一応今の方針は。で、ヌービスが確かね、パワーヒッター持ってたと思うんだよね。で、レベル10になるとアーティストを覚えたのかな。これは何がよくわかんない。丸いパン、体力回復する。おお、めっちゃ回復した、ありがたい。あとね、金がちょっと必要な大学でもある。そう、ここで最初に、魔術をかけてくれます。で、技術ポイントアップ、矢印が上に2つついているとプラスプラスみたいな、かなり効果が高いですね。で、この何の効果が出るかっていうのは、まあ、最初の方はランダムで、途中から選べるようになるんですけど、まあ、アップするのか逆にダウンするっていうこともあるんで、まあ、そこもランダムで、技術は大量に手に入るよね、これで。なんか運が良かったな最初。ラミーとセティがいるんで、じゃあここ、まあ、ついでに矢部君もいる。で、プラスプラスになっているうちにちょっと技術は稼ぎたいんだよね。少し精神練習的なものもしますか。で、野球の練習自体はなんか河川敷でやってんのかな。スカウトさん評価も上がるし、だってこれイメージでさ、25と32だよ、すごくない？やろう。技術の恩恵はなるべく受けたい。で、バイトが一応できるようになりましたと。
で、怪我率はまあまあだよね。敏捷の練習、まあ、石運び敏捷の練習なんですけれども、それで20入るってことはプラス20ポイントってこと か、 だか建造イメージで5ポイント手に入るのがプラス20で25になってるっていう、そんな感じだね。今気づいたけどね。もう一回ちょっとこれやって、体力がある時に練習しよう。これは雑用、まあ、あの流し読みなんでストーリー的なのはあんまり把握してない。一応ピラミッドを作りましょうと、ついでに野球の練習もしましょうと。でこれはなんか材料集めしてんのかな、よくわからない。イカダで山から下へ降りてきた感じ。あとそう、関ちゃんちょいちょい評価が下がるんだよね、イベントで。まあそれはしょうがないと。で人がいないんでラミーちゃんの評価でも上げときますか。9% 走塁。でニャテクトは、まあ、総力系のキャラだよね。ヤフィ君となんか若干かぶってんな。6月で魔術ゲー技術ダウで、ここで一応資材を投入してくれます。で後々資材はまた買えるようになる。資材っていうのは何ていうの、あの備品みたいなの、それが4000円するんだよね。でここはもうちょっと一応これ見ましょう。技術ゼロじゃん、技術を得られないんだけど。精神練習で悲しすぎる。でショップが使えるようになりましたと。でヌービス、ニャプテト2人いるけどな。でここなんだっけ、あのパワーなんとかを手に入れたんで、建造度もねプラス 2% くらいになるんで、それは結構美味しいかなと思います。で技術に影響のないやつをちょっとやりますかって言っても、石運びしかないね。1回練習しとこう。でここはいつも通りのイベント、これは固有のイベントかな、もう分かんない。なんかで基本はやっぱセティちゃんを上げていきたいんですよね。ただここラミーも5つ、全部で3人か。まあ矢部くんとかも合わせれば4人いるね。ちょっと美味しいは美味しい、やろう。ちょっとここ1回キャラクターのレベルはね、やっぱりなるべく早めに上げたいんだよね。ヤビクもキューピッドスキルあるからね。何レベルか忘れちゃったけど、3レベルとかで覚えるんだっけ。これは料理イベント、定期イベントだね多分。ラミー、ヌービス、じゃあここでいっか。で7月魔術のかけ直し。おいまたかよ精神ダウン。ここ結構運がねつきまとうんだよね。上がるのがいっぱい来てくれればいいけど、あの全経験点下がるとかもあるからね。まあ、逆に全経験点上がるもあるんだけど。レベル2でラミー、かき氷イベントか、これもよく見るやつ。ヘッスラ、矢部くんがヘッスラ持ってるからね、1で潰しちゃってもいいような気がする。本当に力持ちだな。これは、まあ、なんか何事もなく終わってった。
7月の2週か、まあ寝ますか。特にいい練習もないんで寝て体力を回復しよう。技術が減ってるんでね。ラミーちゃん、ここは撃つ。いや適当。ここら辺のイベント全く把握してないからね。どっちを選ぶとどうなるのかみたいな経験点とか。ああそう、これね下がるんだよね。だいぶ下がるよね、悲しいことに。じゃあセティちゃんやりますか。で試合です。あ、ちなみにここはね、あの確実にレギュラーになれます。多分人数的な問題なのかな。 あとちなみに左打者で来てるんで若干ミートとパワーが初期値が低い。30くらいに合わせておこう。これね初期能力多分統一されてるからね、そこはなんていうの、厳選の必要がないから楽といえば楽。スタートラインが一緒だから。そう、監督もねなんかモブ監督だから。でスケスケゴーグルに関してはあの仕送りが来たら買いますか。ミトちっちゃ、しかし打つ。ホームランは持っていけるね。球場が狭いからかな。あそう、登場シーンつけてるんですよ、メイカちゃんにしてます。なんか登場シーンがね、こいつ舐めてんのかっていうような登場シーンなんだけど、もう一回回ってくるよね。こんな感じ。なんだこいつって思われるよ絶対。さてチャンス、しっかり見て狙っていこう。待て、ドロップ、しかも150キロあんじゃん球速。バットが折れた。ゲッツだ最悪だ。でも勝った。勝てばいいんだ、勝てば。かませ、かませ犬だよねこいつ。お、経験点が分かった。よし、精神アップアッププラスプラス。でまた普通の評価アップスキルか。おお、めちゃくちゃもらえるね。めちゃくちゃもらえるけど、どうしよう。ヌービス。あげたい。また精神ちょっと余りそうだな。心配しよう。お、ムード。で、食事。下がる。体力回復するか。回復した、やった。で、ホールスアンとセティがいるんで、ちょっとここは製造しておきましょう。精神ポイントやったら多くなりそうだな。占い、お、やった。なぜか知んないけどまた 5% 下がるのか。筋力が全然足りてないよね多分練習的に。カリーナちゃん、あ、通常の知り合いで、なんか精神もういいっちゃいいんだよね。ちょっと微妙な体力量だけど寝ておくか。でカリーナちゃんのこのイベントに関してはちょっとなんか下の方が良さそう。なんか上にするとなんかスカートを覗くのみたいな、なんかそんなような会話になるんだよね。よし、で何、これちょっと買っとこう。
建造イメージアップさせたいんだよね。結構使うから。でもな、石磨き、ヤスリ、ちょっと金的に1個でいいや。ラミーの似顔絵、ラミーの評価上がれ。ちょっと上がった、よし。おお、なんか石磨きめちゃくちゃバランスよくもらえるね。ラミーにアプデート、じゃあこれでいいや。視界が悪いらしい。え、下がった。お、ミート1のコツつかんだ、やった。でも1ってどうなんだろうね。あ、そうそうそう、試合はね、これ勝手に負けます、悲しいことに。負けが 3% だったらちょっとセティちゃん上げとくか。なんか怖い。一応なんか反省会的なやつ。でセティの評価なんかねちょいちょい下がるんだよね、イベントで。一回寝よう。デフォルトの回復量は60ですね、寝た時で。セティちゃん整列とかにすげえいっぱいいるな。スカウトさんもいるし、まあ、あげとくか。お、スカウトさんどうだ、いい感じ、人望もある。お、いいねいいね。なんかちょっと調子悪い時があったけど、今回ちょっと筋力爆稼ぎしたいんだけど。でもこのイメージでさ筋力もらえるってかなりでかいよな。ちょっといい練習がないんで、ここはちょっとイメージやって筋力を稼ぐ。これはなんだ、職人。え、なんか知んないけど筋力強化極意食れた、やった。ちょうど筋力足りてなかったからね。でなぜか体力も回復した、ありがたい。セティちゃんセーズ、なんかセティちゃんなんか新しいの覚えないんだけど。でこれは、うーん、ピラミッドの話をしよう。なんか閉じ込めるとかちょっと微妙な感じだから。やる気が下がったけど、一応セティの評価は上がった。セティちゃん41。そう、セティがチームワークの魔術を使えるようになったと。こうやってね魔術がどんどん増えていくんで。でこれちなみにあれだよね、なんか経験値が増えていくと増えるっていう感じでいいんだよね、勝手にそう思ってる。みんなに相談しよう。学長ってか何なの。お、みんな上がった、金が減った。ただバットを上げたからか。じゃあちょっとさすがに怪我率がまずいけど、筋力プラスプラスになってるんで、ここは20稼げるからやろう。猫、何をやってるかは分かんない。で11月、今回は敏捷アッププラスだね。でいつものイベント適当に、イメージに人がいないんでここは寝ておきますか。やべくん何があった、全然理由が分かんない。宝くじ、なんか宝くじ金もらえるか。3000円、じゃあ300円か、びっくりした。3000円もパクられたかと思ったけど、ちょっと金が減ってくな。一回バイトした方がいいかな。2万円手に入るけど結局2万円失うからね。まあいい練習がなかったら
行くか。臨床ポイントがちょうど増えてるし、セティちゃん行きましょう。で、一応見る。ヌービス、セティか、結構いいな。採石はしておきたいんだよな。プラス5かな、これ経験点。じゃあそうだよね、これ見ればいいんだ。建造イメージが技術と精神しか手に入んないから、それを見る限り臨床ポイントがプラス5されてるっていう、そんな感じだね。ちょっとここ3人からやりたい。で、建造イメージだけ見てダメだから寝る。11月の4週まだか。かけ直しかと思ったけど、セティに任せよう。とにかくちょっと今セティ優先。けホールズアンの評価が上がったんだけど、どういうこっちゃ。あ、筋力アップ。あ、これ1個欲しいよな。パワーツルハシ壊れちゃったから欲しい。もう金がない、200円しかね。やはりバイトしよう。ちょっとサンドストーン、なんかぶっ壊れちゃったからセティになんか言うのかな。うん、オールスワンの評価が良かった。ちょっとバイトします。一回何があるかな。遺跡、遺跡は掘りすぎくんがいて、なんかアイテムがね手に入るんだよね。入んなかった5000円。まあいいや、ゴールドカードとかね手に入ったからね、遺跡のバイトで。やる気が下がってくる。で、レイちゃん、なんかレイちゃんもうまくいけば彼女になりそうな勢いだよね。セティ、もう精神ばっかりやりたくないんだけど。ラミーの評価上げていきますか。評価アップスキル、断る。カット打ちが手に入った。で、ここで仕送りで2万円でしょ。で、その2万円でスケスケゴーグルを買っておきます。で、ぶっちゃけこの大学って試合のね回数は少ないんだよね。だからまあスケスケゴーグル2万に費やすかって言われたらちょっと微妙なところはあるけど、まあ一応買っておきましたと。セティちゃんとホールスワンがいるんでやっとこう。建造のパーセンテージ今どうなんだろう。なんかあんまり良くない気がする。チームメイト評価プラスか。初詣に行こう。あ、友達と初詣に行くっていうのがあるじゃん。彼女が欲しい。おみくじを引く。大吉。やったぜ。いや、これ300円か。なんか3000円ってちょっと見えちゃうな。ラミー、どこまで行けばあれなんだ。ラミーはそこまで意識して狙わなくていいや。だったらヌービス、ニャプテトの評価を上げたい。あと建造度もプラス 4% なんで、ちょっとこっちにしよう。キューピッドスキル、よし。キューピッドスキル覚えれば多少違うでしょう、評価上がり方が。で、ケルベロス、これどうしよう。ナイアンダもらえるんだよね、体力減るけど。上にすればまあ1だけどね、コツは。9、カーリーナちゃんで回復、ありがとうございます。セティ、採石のところにいるのでやっておきますか。 3% なんか評価上がってんのかよくわかんねえや。で、ゆっくり投げる。いや、適当。で、
あ、これあれだ、付き合おう。ここで彼氏じゃなくて彼女になります。闇の力がどうちゃらって言ってるけど、ちょっとよくわかんない。俺にはよくわからない。まあ、せっかくなんでデートしますか。最初はなんか回復した気がする。だデートでね、どこで回復するのか、どういう経験点が手に入るのかっていうのもちょっと把握しておいた方がすりゃいいんだけどね。全然わかんない。50回復した、やった。金が減った。その代わり遊園地らしきところに行ったからか、ちょっと全然人がいないな。全然人がいないから一回またバイトしよう。何がいいんだ。学内清掃とかあるね。バッティングセンター、ショッピングモール、わかんねえ。体力20、牛丼屋、家庭があんまりもらえなそうだけどな。牛丼屋にしてみよう。スピード、ナイススピード。世界最速、5000円もらえたらまあいいか。で精神アッププラス、エヌービスセティがいるんで、ここは採石をやろう。そろそろポイントも振らないとね。疲れ軽減の魔術が使えるようになったけど、パワーが壊れてしまったと。でこれはまあいいか。闇の力を見せてくれ。回復してくれた。で試合前はじゃああげとこう。弾道でしょ。ミート D くらいまで持っていこう。 DD は欲しい、せめて。あとはちょっと E くらいで揃えて、一応外野だからね、ポジション的には。守備力が D にいけるんじゃん。 OK、 スケスケゴーグルも買ってあるん で監督とか気にしなくていいっていうのはまあ練習しやすいよね。まあ、若干不利なところがある分、監督評価は気にしなくていいですよっていうことだと思うんだけど。タマネじゃねえかよ。シュートか、狙っていこう。あれ、嫉妬しやがった。どうだ、とりあえず二塁打にはしたい。点を入れてくれ。おー、いいね。ストレート、どうだ。パワーが貧弱だけど、とりあえずいった。もう一本欲しい。スラーブ、ピッチャーが石塚に変わってんな。スラーブか、割と変化球を投げてくるね。スラーブもな、こう軌道が打ちづらいからね。マジでスラーブしか投げてこない。どんだけスラーブに自信持ってんだ。ここはもうストライクに入ったらちょっと打たざるを得ないけど、無理だ、無理です。もう一回回ってきたね。シュート、塚本、これはちょっといかない。二塁狙えるか。足を押せ。大丈夫だった。オッケー、ホールスアン完投したね。ホールスアンの能力が全然わかんないんだけど、ピッチャーとしての能力。ね、経験値がねかなり手に入るんだけど、ここでのあと不利なところって、まあ、普通だったらこのまま試合が続いていくじゃないですか。続いていくんだけれども、ちょっとここは違う。セティちゃんタッグが組めるのはなんかしんねえけど、やろう。でタッグが組めるようになりました。これなんていうの、 スペシャルタッグワーキング。でここは勝手にしたら試合が進んでいって負けてしまいますと。だ試合の回数が少ないんだよね。だから経験点、試合の経験点じゃなくて経験値っていうのか、これの溜まり方がねちょっと遅い気がする、全体的に。セティと藤村くんがいるな。藤村くんとかなんなよくわかんねえけど、いややろう。筋力練習が全然足りてないんだよね。だから3月、
て、まあ選ばせてくれますと。で、強力な魔術とかにすると多分なんだろうね、アップアッププラスプラスが出る可能性があるけど、失敗する可能性もあるっていう感じなんだろうね。筋力にしよう、まあ、もちろんこれでも失敗するときは失敗するけど。さて、パワーツル発信しよう。もう買えない。いや、やっぱ金が必要だな、金が。とにかくで、ちょっともう一回デートしとくか。回復するかな。怪しいやつ、声をかけてみよう。一応回復した。デートで多分金持ってかれるときは持ってかれるからね。練習的にいいのがないんで、ちょっとじゃあもう一回バイトしときますか。何にする？神社、体力減ないね。神社とか安そう。スーパー銭湯、スーパー銭湯ってでも結局さ10回復するからマイナス30と変わんないんだよね。7000円で最大体力も上がるし、まあいいでしょう。で、ここは一回寝ておきますか。で、そこからなんかいいのがねえな。コツとかって全然来ないよね。だったら石磨きでもして、まああれを開けとこう。中が使えるようになった。半分になった。ようやく 50% か。すげえ遅れてる気がする。げっ！なんか負けたもん。偵察がついたとかひどくね？アロマグッズ。なんかもう早速使うか。いや、でも。売るか。筋力アップ。ピラミッドオタクたちが来た。石磨き 4% か。人がいないんだよね。ちょっとやっぱりね、人がいる時に練習したい、せめて。だってもう4年生だからね。それで半分しかピラミッドが完成してないってちょっとやばいよ。完成できる予感がない。もうどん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 パーセンテージの多いやつをやっていこう。あ、大丈夫博士が来た。これちなみに2回目なんだけど、能力アップはやったことないですね。元気になろう。ちょっと体力がないから。あ、考え直したよ。やっぱり元気になりたい。なんて言った？成功したです。これどうなる。おお、体力のマックス14上がるのでけえな。115まで伸びてる。 4% やろう。で、一応新しい、そう、彫刻ができるようになりました。で、これは70% いくと解放されますみたいな感じ。ヌービス、パワヒタくれよ。マジで筋力プラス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 筋力プラスだった。ファラオ通信、これはファラオ通信。なんかラミーが出てきた。まなんか知んないけどセティの評価が下がった。評価上げとこう。ちょっと待ってね。ヤスリが壊れたのか。もうとにかくちょっと今筋力くれ。よし。で、ヤスリが壊れたからちょっと石磨きが全然ないな。というわけでデートをしよう。次3回目とか。げっ、空デートが起きた。これ空デートなんだよね。場所を選ばされるやつは、まあ、おなじみだけど、空デート。え、これ何？特にどっちだ？ヌービス。ちょっとどっちを選ぶとどうなるのかがよくわかんない。ここはやっておこう。3パー上がるしね。筋力欲しいし。
て 5%、 これやるっしょ。ほら行け。よし、 70% 到達。能力を上げとこう。 CCC、 これで打撃はまあまあまあなんとかなるっしょ。で D にして、肩もようやく B か。 B 賞が足りないね。C まで持っていける、ギリギリか。で B 賞が足りなくなってきた。筋力はあれで増やしてるからね、魔術で。こうどうやってこううまく経験点を稼いでいくかっていうのがね、いまいち分かんないんだよね、この大学は。まあ、魔術でワンチャン狙ってった方がいいのかね。安定性はないよね。試合で打てるんだったらやっぱり帝京国際が一番いいと思う、今のところは。投手をねちょっとやってないんで分かんないんですけど、試合は圧倒的に、ゲー、俺閉殺だった、そういえば。そんなもん関係ねえ。ホームランを打てばなんてことはない。閉殺だけ消しとこう。くそ、やべねえ。許せん、あいつ。むちゃくちゃ下げられたかんね。やべの呪いを打ち払え。もう一回くらい回ってくるかな。回ってきたね。出た、閉殺。そんなものには屈しない。危ねえ。フォークも狙っていく。狙えるときはね。閉殺に屈し屈せずホームランを打つ。閉殺マジで消そう。精神プラスでレベル10、高速レーザー。てか外野なんだ。あ、敏捷にしとけばよかったかな。ちょっと考え直して一回敏捷にしよう。よし。でなんだっけ。あ、どうしようか。石磨き、壁画絵描き、これもあるよね。いや、石磨き。あともう一個、石運びか。石運びは敏捷なんだよね。伝説のトンカッチ、ハンドドミ、彫刻。なんかどれがどれか分かんねえや。これだってイメージでしょ。イメージは別にいいや。待って、練習でどの経験点が手に入るのかよく分かんねえから、ちょっといいや、ちょっと取っとこう。金は分かんなくなってきた。一回寝て、でパワーツルハシはもう持ってんのか。彫刻は技術か。精神ポイントが手に入らないっていうのは、まあ、今のところ俺にとってはいいかな。精神ちょっと有り余っちゃってるから。で壁画は全部がバランスよく手に入る感じ。今敏捷が上乗せされてるからね。そう考えるとやっぱり採石が一番安定してるっちゃ安定してる。3%か。まあこれでいこう。今少しでもパーセンテージを上げていきたい。 6%、 怪我率は 2% やろう。作業レベル、これなんか結構いいらしいんだよね。というわけでデートしとこう。カラオケかな。これはなんだ、ミイラでも関係ない。むしろミイラが好き、意味がわからん。アベレージヒッター。でまあちょっとせっかくなんで作業レベルの魔術を使いましょう。お、いいね、アップアップになった。アップアップでこれ結構良くないか。あ、でもこっちでもいいかな。いや、せっかくだからこれやっとくか。体力の減りが25か。体力の減りとか全然見てなかったな。敏捷プラス
で、一応ちょっと見て、石磨きがサンパーか。セティはなんかもういいんだよな。作業レベルなんかアップしててもさ、あんま変わんなくね。どうしようかな、ちょっともう一回デートして、次で感想、ちょっとデート感想でもらえるのが鉄人なんだよね。いらないけど、鉄人は鉄人でやっぱりめちゃくちゃ筋力ポイント使うからね。で、まあせっかくだから 4% か 3% かって言ったら 4% ショート、する橋が壊れてしまった。ちょっと金がね、石を見て石磨きが 4%。 え、これすごくね、技術めちゃくちゃ手に入るんだけど。いやでもなんか全体的に経験点の入りが増えてるね。あ、作業レベルってあれ、練習レベルが上がるってこと、建造度がアップするわけじゃねえのか。なるほど、そういうことか。バイトしよう、お金がない。スーパー銭湯はもういいか、体力の上限値があるから。牛丼屋、焼肉屋だった、間違えた。牛丼屋かと思ったら。体力は20で6000円か。まあまあまあいいでしょう。じゃあどうしようか。でも作業レベル悪くないかったね。怪我予防、いや、やっぱり経験点だな。印象にしよう。で、そこから、あ、レベル上がってるから敏捷の上がり方も違うのかな。ちょっとそこら辺がよくわからん。製図はしておく。やっぱこっち 5% か、許可しよう。で、次寝よう。デートは終わってるんで特にデートをする必要はない。これさ、結構下がるんだよね、経験点的に微妙だからね。倍入ってくれればね、練習する価値はあるけど。よし、ちょっと回復してくれた。あれ、なんか知んないけどスト装填に入れた。寝かしてくれ。よし、チュンチュン86、一気に回復したな。これ勝手に進んでいくイベントがどうなるのか全然わかんないからね。別にホールスワンとか大して評価上げてないからさ、評価は関係なさそうだよね。さっきのストライク送球、ゲー、体力下げられた、ひどい。4%50 か、これ稼ごう。ちょっ、建造度が今何パーだ、実にいいとか言わなかった。一応ピラミッド 100% になると経験点が手に入るんで、まあ、100% にできればしておきたいんだけど、ちょっと間に合うかどうかが分かんない。96か、間に合うな。 1% の 3% でいけば大丈夫でしょう。ルービス一回これで体力回復させて、で次なんか 3% のやつやれば。いやでもここまた 3% 稼げんな。敏捷をちょっと爆稼ぎしておくか、タンクで。あと1回やっとけば大丈夫か。あれ大丈夫か、びっくりした。なんかパーセンテージが下がるのかと思った。うーん、敏捷だな。あっ、でどうしよう、パワーツルハシはやっぱり欲しいけど、最後ちょっとこれやっとくか。壁画でこれでいいや。で試合に臨むけど、一旦オール C にしておこう、能力的に。で敏捷がやっぱ足んねえのか、なんだかんだで敏捷が足んねえな。ゲッ、閉鎖つけそう。くっそ、余計なもんつけやがって。インコースヒッターとかよくない、どうなんだろうな。ムードは取っておくか、役立つからね。
さてここからは試合に勝っていくのみ。あ、ここで経験点手に入るんだ。アーティストがついた。アーティストついても取れねえよ。一緒だよスネ。パワフル大学か。負けは許されん。負けると多分経験点めちゃくちゃ減るからね、勝ち進んでったより。ホームラン打てね。左中間、よし。あれちょっと走っちゃったけど大丈夫か。一応左出したらかな。スライダー狙い目ではあるんだよね、スライダーも。やっぱりあー待って、今はちょっとね振り遅れた。カーソルを合わせるのに手間取った一瞬。シュートか、変わってんな。7とかは結構曲がるよね。変化球を投げる可能性が結構高いよね。そんなに頻繁にストレートを投げてくれる感じはしない。ちょっと振りが早いね。スラーブか、しかもここで。いや、ここに来てのスラーブは無理です。もう一回くらい回ってくるかな。いけ、点取られてんじゃねえかよ。進化勝ち運持ってんじゃんこいつ。しかもやらせはせんよ。パームか。これだ、ゲー。頼む、誰か打ってくれ。俺何番バッターなんだろう。勝った。こいつ誰だ誰だお前、よくわからないけど。よくやってくれたわ。勝ちが全てだ。アイテム調達スキル今頃覚えてもな。さてビルドパワリング、今さらもう飲んでもしょうがないっていう感じだしね。あ、寝ちゃった。これいつまで練習できる。もう一回練習できるよね。試合があってピラミッド作りどこまでできるか。99% まで来て完成できなかったら悲しいんだけど。ロゼルージュか。まあ矢部のやる気が上がってくれたから打ち砕く。ロゼルージュ、エジプト大リードで迎える2回。ツーシームファスト、バッター上田狙い目、打ちました。初球打ち、打球は左中間に上がった。ちょっと届かないな。一塁回って二塁へ、上田ツーベースヒットを放ちました。切り込み隊長として行くしかない。いや、これマジで狙い目ストレート。ちょっと待って、センターへの打球、センターバック。まあ点が入ればね、点が入ればそれでよし。ナッチがいい。これが点を取らなくてどうする。もう1点はちょっと欲しい。危ない球、第2球狙え。ツーシームファスト、よし。いった、入った、入った、ホームラン。ゲッ、ひどくないか。シンキングツーシーム出た。謎の変化球。ここで塁に出ると打順が上位に回ってまいります。チェンジアップか。投げた、いけ。まずは同点にする。よし、さげえ。となんだこれ、戦いは絶対負けたと思ったんだけど、最後3点取られて4点取った。みんなこれは成長するだろう、この戦いは。
さて、建造できるね。よし、プラス 1%。 じゃあヌービスちゃんちょっと行きますか。でもせっかくこれも買ったんだけどね。まあいいや、石を磨こう。下2つの練習がなんかそんなすげえいい感じではないんだよね。全経験点アップの効果が出るようになったって言っても今更だよね。でこれで経験点が入って代打の神様か金徳が手に入りますと。うん、強力な魔術を施してくれ。しくじったダウンそんなもんでしょ。敏捷が圧倒的に足りないな。ミートちょっと B にしておくか。じゃあで、あと特能に振りますか。でせっかくだから大胆の神様はまあまあまあ軽いよね。精神結構使うけど、へすら、いや敏捷がないからな。インコースヒッター買っとこう。ダメ押しもちょっと精神やたら使うな。カット打ちも、じゃあストソー取ってもいいんじゃないか。ストソー取ろう。せっかく手に入れたんだ金徳を。鉄人は無理でしょ。鉄人を取ったら全く能力を上げられなくなる。でもせっかくの金徳だからね。あと最後に金徳くれるよね。でその分もちょっと残しとかなきゃいけないから経験点は。あとドラフトが多分そんなにいい順位で入れないと思うんだよね。これはいい当たりだ。こいつ超打ちやすいんだけど。ちなみに変化球中心で投げてくるけどさ、追加点のチャンスを迎えました。ツーアウトランナー三塁という場面で上田、全てが大して曲がるわけじゃないし球速が速いわけじゃないし、外れた。スケスケゴーグルさえあれば第3球を投げた。超カモ。外角高め、ストレートは外れてボール。第4球を投げた。4球目ストレート。あ、入ってきたか。ここは1球見ました。どうしようかなとちょっと思ったけど。さあ5球目カモなんだよお前は。いい当たりだ。さらに伸びていく。レフトセンターに。ちょっとギリギリだったけど。ゲームはこれから後半6回に入ります。変わってるし。この回のトップバッターは上田。今日4打点を挙げた。お前もカモだ。初球打ち引っ張った。ファール。さあ次の投球。投げました。同じ球を2度投げるとは愚かなり。ワンバウンドヒットになる。バッターランナー一塁決定、二塁も狙う。上田いいバッティングを見せました。足が速ければ三塁打とかも狙いそうだけどね。エジプト大リードで迎える。ナックルカーブか。手を出そう。日本のホームランを放っている。結構打ってるからねもう。まずは手を出すって言ってもボール球にはさすがに手を出さない。シンキングツーシーム、これ手出そう。投げました。ここら辺適当。ピッチャーやってないけど、そういえばじゃあ変化球シンキングツーシームとかあんの？普通の変化球で折り変じゃないのかな。シンキングツーシームを持ってるキャラクターが結構いっぱいいるよね。ヤビ君、トリックスター、ありがとうヤビ君。パワードリンクデラックスとか。あでもまだ練習するのか。プラス 6% やっておく。いや43ポイントの敏捷ポイントでかいな。これにしよう。敏捷ポイントダウンしてるしね。ここに来て悲しい。でじゃあまあちょっとパワー B これでいいや。あと、まあ、経験点を貯めつつ特能に振りますか。あ、提供国際か。決勝。ここの大学は知り尽くしている。エジプト大ツーシームファースト。バーディス。先頭バッターは上田。来た。いった。初球から叩いていく。一直線。入った入ったホームラン。さあ追加点のチャンスを迎えました。ツーアウトランナー一塁二塁という場面。これはちょっと上田見よう。全スト。第2球ゲンストカソルがやったら強烈な当たり。いや重いね、ちょっと重かった球が。センターからセカンドへ、エ
ジプト大1点入りました。上田タイムリーツーベース、まあ、とりあえずタイムリーを打てたんで6回の裏ちょいちょい点数を取られるな怖い。このトップバッターは上田今日2打打ったこれが強烈いった点を俺が担ぎ出さなくてはもう1点欲しいエジプト大攻撃に入ります。先頭バッターは上田今日はソロホームラン2本を打っています。高速スライダー1か第2球投げましたここら辺打ったいやちょっと芯外れたなあれバーリスお前なんでそこにいるんだ危ねえなんかもう9回に結構点取られることが多いんだけどみんな寸前罰だな。やべえ3球何気に役立つであと練習することあるんだっけだったらパワードリンクとかねここら辺全部うっぱらっちゃうけどここら辺使っちゃおう。俺が欲しい敏捷ポイントがないんですけど。決勝戦誰そういえば決勝って一緒で最強大学か滝本いやマジで最強滝本欲しいよ出てほしい上田やべスタート無駄だよやべお前が頑張って走る必要はないんだエジプト大追加点のチャンスVスライダーかまあいいところに来たら打っていくけど第2球投げました2球目ストライク無理して打つ必要はないとは思うんだよねマシュルどうしたんだっけ犠牲フライ掴んだニャプテとパッチアップ上田レフトへの犠牲フライ余裕だったなエジプト大1点入りましたちゃんと仕事をするエジプト大この回はクリーンナップからの攻撃になります。先頭バッターは3番上田今日3打点を挙げています。投球これから2球目打ちました痛烈右中間1点2桁勝利とか言ってた2桁勝利というか2桁得点で勝利してきたみたいなエジプト大リードで迎える8回です。今日2本のホームランを放っている貝またぎなんか謎の得能を持っているけど投げた打ちました、カットボール引っ掛け散ったよ相手の思うツボだったなほら出たひどくないこの終盤戦に点を取られるシステムいやあのカットボールを引っ掛けた俺が悪いんだよだって伊達ではない清本で試合をしてない関係上ちょっとあんまり上位に食い込める気がしないんだよね別にそんなにスカウトさん追ってたわけじゃないけどゲイ1位指名されてるなんでだ理由がわかんねえ結構見せつけたからいくつ ?83、83、83でなぜか精神ポイントもらえないんだよねこれ超謎レーザービーム高速レーザーはくんないのあとなんかくれよ金徳なんかくれまあ帰ってっちゃったけど ラミ何くれんだっけ最後彼女キャラはね2つくれるからね金徳デートで1つあ恐怖のん恐怖の満塁男もらえたげ満塁男しかくれないなんで評価低いから評価が低いからかデートは完走させたけど評価が低かったっていうそういうオチかレーザービームも多分そうだよねいやなかなか厳しいねそうするともうちょっと必死に追っとくべきだったかでじゃあどうしようかさすがに鉄人はいらないからアベレージヒッターコツ1でいくつ
137か、結構使うな。ただちょっと能力を、能力キャラを作っていきますか、せっかくなんで。印象が足りないからもう無理だ。パワー上げて、ミート上げて、で、あと持っていけるのが肩か。だったら特能取るか。臨床なるべく使わないやつがいいんだけど、レーザービームせっかくだからもらっとく。せっかくくれたもんだし、ダメ押しももらっとこう。あと取れるのは怪我しにくさ、1だけ取れる。うん、というような感じですね。あ、一応そういえばね、総合力みたいなのが484っていうの載ってますけど、まあ、これ結構ね、能力上げても伸びるんで、まあ、そのいわゆる査定的なもの、その星のね、数値を重視するのか、うん、まあ、なんていうの、ペナントとかで使えるような、まあ、選手を作っていくのか、まあ、それは人それぞれですけども、一応数値的なものは今回もありますということですね。で、エジプト大学は多分安定性がそんなにないと思うんで、まあ、今のところ3校、大学をやったところ、やっぱり帝京国際が一番いいかなと、野手に関しては、思います。で、あと、いろいろね、サクセスを進めていって、種がね、あのパワフル農大解放されたんで、まあ、それでどう変わってくるかっていうのも一つありますので、まあ、ちょっとパワフル農大をもう一回やって、多分、理論的には帝京国際を詰めていくのが一番効率がいいような気はします。まあ、エジプト大学とかもね、なんか解放される要素があればまだちょっと分かんないんですけれども、まあ、そこら辺がどうなるかなといったような感想です。まあ、そんなわけで今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。